お、本。では報告を聞こう。各員、発言を許可する。おいしい、楽しい、嬉しい。見て見てキャプテン、僕たちのチョコ。巻貝とウミネコの形してる。綺麗な箱に24個入ってるのが24セットも。欲張ってたくさん食べても、お昼にはなくならない。一日抹茶食べても4日も持つんだ。それだけでも大変なのに24個全部色も味も違うんだよね。うわ、宝石箱みたいで映える。てかみんな食べる前に写真撮ろう。写真。私もいただきました。とても素敵な青色のランタンを。ナースさんにはチョコよりこちらの方がいいかなとのことです。アロマキャンドルにも使えるので、今後の医務室はリラックス効果抜群かと。はい、にやける。クリスマスに頑張った甲斐がありすぎました。見ますか、このポシェット。細かな器具もごちゃつかず整頓できます。マスターにおかれましては、プレゼントのチョイス力にますます磨きがかかっているかと。だよね。私は可愛いオウム貝のアプリケがついたエプロン。女の子らしいお洋服も嬉しいけど、私は料理の時が一番楽しいって分かってくれてるの、とっても嬉しい。私は新しいブーツ、ちょうどスペアが欲しかったところでさ。バッキャモン、この緊急時にクリスマスのサンタなんてやってる場合かなんて思ったけど、考えを改めたぜ。プレゼントをもらうのってこんな気持ちなんだな。はい、唐突ですがネモベーカリー、この喜びを歌にしたいと思います。聞いてください、アドベンチャーなパンケーキの歌です。マスターとパンケーキ作るぜ。パンケーキマスター食べる。注意、幸せのクリスマスケーキになると思う。メリークリスマスケーキ、イエーイ。今日はバレンタインだけど、僕たちサンタだからこれでいいのさ。そうだよね、キャプテン。もちろんだ。プロフェッショナルなサンタはいつであろうとサンタであることを忘れない。各員の思いは確認した。これより最重要任務に移る。毎回全員で押しかけては迷惑だという各員の意見を尊重し、ここはリーダーとしてスマートかつクールにマスターのハートを釣り上げてこよう。あいあい、キャプテン、いってらっしゃい。やあ、本日は晴天なり、お日柄も快晴なり。いい子にしていたかい、マスター。たくさんのプレゼントをもらったお返しにサンタクロースがやってきたよ。今回は自重するって。全員で来てもよかったけど、毎回そうだと芸がないからね。みんなにはその言葉だけで十分だ。今頃嬉しくてクリスマスの歌を3番まで歌ってるさ。正直なところ僕も参加できないのが残念だ。せっかくアビーに教えてもらったのにね。船長だから合唱するのは無理だけど、合いの手くらいは入れたかったな。うん、それはそう。僕まで浮かれたら英霊ネモの名がすたる。ネモは厳しく冷徹で頼れる海の男だからね。サンタ服だとトリトンの性質が大きくなるけど、そこだけはちゃんと守りたい。といけない、僕個人の話をしに来たわけじゃなかった。時間はある？あるなら甲板に出よう。実物じゃなくシミュレーターだけど、一度きりの任務だ。ロケーションにはこだわらないとね。
ああ。今だけは聖夜の気分でいよう。バレンタインには申し訳ないけどね。はい、ホットコーヒー。空は寒いからね。体を温めるといい。さて、それじゃあ改めて。今年も一年間、お疲れ様。マスターとしてよく頑張ったね。花丸だ。サーヴァントとして最も誇らしいことは、良いマスターと共に戦えることだけど、今日はそれ以上の気持ちをもらえたよ。あんなにたくさんの贈り物を、ありがとう。そのお返しとして、これを。他のサーヴァントたちに比べたら些細なものだろうけど。そう、トリトンサービスのギフトカード。もちろんただのカードじゃない。それは今回のクリスマスの行程で得たちょっと特別なものでね。タイムロックに守られた、使うまでは決して失われない特性を持つ、要するにスペシャルなカードってこと。それはどんなことがあっても君の手元に残り続ける。この先必要なものができたとき、そのカードに場所と品物を書いて。ネモサンタは安全、確実な輸送に関しては最優のサンタだ。トラックに入るものなら必ず届けに行くよ。たとえ世界がどんな状態であってもね。こちらこそ、マスター。今年のバレンタインは僕たちにとっても宝物だ。こうして一緒にコーヒーを飲めたのもキャプテンだけの約束だね。それじゃあもう少し星空を見ていようか。上着なら用意してある。はい、これ着て。そう、クリスマスでは少ししか配達をさせてあげられなかったけど、今日はそのリベンジだ。観念して、マスター。人目がないなら、ペアルックも悪くないでしょ？